Всем привет, добро пожаловать на канал. Мы продолжаем проходить Like a Dragon Infinite Wells. Я недавно сменил профессии трем из четырех членов пати. И вот сейчас пытаюсь подстроить, чтобы получше можно было им сражаться, нужно их проапгрейдить. Погнали! あそこに何かあるな。 開けてみるか。 やったぜ。 いらっしゃいませ。 ありがとうございました。 インスタントカメラが売ってる。懐かしいな。まだあるんだ。知らないの？最近若い子の間でちょっと流行ってるのよ。そうなのか？なんかアナログな温かさとか楽しさがあるんだって。温かさ？楽しい？インスタントカメラってシャッターを押してもすぐわからないじゃない？現像するまでのお楽しみっていうのが面白いみたい。 写真もちょっとぼやけてるのが逆に温かみを感じていいとか。スマホに比べて不便なだけな気がするけどな。そういう体験も一緒に楽しんでるってことか。実際経験してきたおっさんにはなかなか出ない発想だな。だが久しぶりに撮ったら楽しいかもな。今度やってみるか。マジっすか？これ全部撮り切らないとフィルムもったいないですよ。 だったら全部撮るしかねえな。さすが桐生さん。じゃあなんちゃんシャッター係ね。俺は映らねえのかよ。 いらっしゃい。 ありがとうございます。いらっしゃい。 ありがとうございます。 ありがとうございます。
体を温めとかねえとな。うん、君しないぞ。必殺。強くなれるとはな。大人の渋みが出てきたぜ。まだまだ強くなれそうだ。よし。いらっしゃい。ありがとうございます。いくらでも戦えるわ。んでこれ。ねえ、教えてやるよ。始めよう。頑張りますか。やるぞ。はいよ。見さらせ。ロロハロ。相手消える。あったまきた。やるか。クロ。さっさと来い。
容赦しないぞ。必殺私の番。仕留める。ご褒美だ。頭きた。よし、バッチリ。俺の番か。やるのかよ。寝てるわ。止め。かますぜ。どこ見てんの。見さらせ。やる。脇が甘いな。ご褒美だ。私の番。行くぜ。見たか。相手にならねえな。人生これ成長ってな。素直に喜んでおくか。いい感じ。見とれないでよね。よし。あいつおかしくない？なんかあったらしいもん。何でもできそう。後悔するなよ。出番が来たな。どうした？やるか？ほら。見さらせ！私の分。脇が甘いな。ご褒美だ。どうしよっかな。
見せてあげる。俺の番か。かかってきなよ。さあ、終わらせる。頑張りますか。偽物じゃねえぞ。うめえじゃん。やってやるぞ。かかってきやがれ。頑張りますか。来いよ。必殺。相手してやる。来やがれ。私の番。俺の番か。どうしよっかな。容赦しない。出番が来たな。せい。やるか。脇が甘いな。このクズ。行くぜ。勝利や。私の番。まあ、こんなもんだ。大人の渋みが出てきたぜ。
まだまだ強くなれそうだ。いい感じ。よし。体が重い。手伝うぞ。はい。
しよっかな。惜しかったね。惜しかったね。いい調子だな。待てよ、ぶっ飛ばしちゃおう。いつでも行けるよ。出番が来たな。やるか。俺の番か。どうしよっかな。頑張りますか。さっさと来い。わたしの番。わたしの番。度胸だけは買ってやるよ。よし。置いていかないでくれよ。いらっしゃいませ。ありがとうございました。好調だ。
どちらまで行かれますか？それでは出発いたします。すまなかったな。さあ戻るか。もういいのか。ああ、おかげで墓もきれいに掃除できたし、報告も済んだ。どんな人たちだったんですか？みんな俺の家族だ。血はつながっちゃいないが、そんなことは関係ない。俺の大事な家族だ。ここに来るたび妙な気持ちになる。俺は後先考えられねえたしだからよ。誰よりも真っ先に死ぬもんだと思ってた。俺がみんなの墓に手合わせてるんだからね。キリュウさん、久しぶりに手合わせに来てみりゃ風間の粋な計らいだな。伊達さん、よう。お連れさん方は問題ないんだろうな。キリュウさん、お知り合いで。あ、なら会っちゃまずいんじゃ。大丈夫だ。この人は全部わかってる。そうか、あんた伊達刑事か。お前は孫悲だな。偉人町裏の顔役。はあ、どうやらまだ厄介ごとに首突っ込んでるみたいだな。キリュウさん、俺たち先帰ります。きっと積もる話があるんでしょ。すまないな。いえ、それじゃあまた後で。すまねえな、気を使わせちまった。だがせっかくだ、ちょいと昔話でもするか。時間はあるのか？ああ。まあ、お前と久しぶりに飲むならここだよな。とはいえ、お前はそれ一杯だけだ。俺は好きにやらせてもらうぜ。ひでえことしやがる。ママはいないのか？今日はたまたま休業日だ。そういうことにしておくよ。ありがとう。痩せたな。正直驚いた。そうか、伊達さんにはわかるか。そりゃな、お前を追っかけた時間についちゃギネス級だ。そんなに悪いのか？はあ、医者にはなんでこんな状態で外をぶらつけてるのかって呆れられたよ。別に大道寺一派に義理立てしてるわけじゃねえんだろ？ハワイで遥かに似た子に出会ったんだ。ダニって言うんだ。何の罪もねえガキが大人の勝手な都合に振り回されて命まで取られようとしてる。放ってはおけねえんだ。お前はいつもそうだな。一にも二にも人のためだ。残りの時間くらい自分のために使ったらどうだか。
たちも言われたよ。けどお前は昔からそうだったからな。こうなってからよく考えるんだ。思えば俺の人生はあの時、錦と弓が死んだあの時、一度終わりかけていた。それを引き止めてくれたのは伊達さんの言葉だったんだよ。俺は何か言ったっけか。とぼけるなって。かけがえのないものを守り続けろ。どうやらそれが俺の原動力らしい。ならまだやすやすとはくたばれねえな。守りてんだろその子のこと。ああ。じゃあ今は英気を養う時間だ。まだ時間はあるのか。久しぶりに会ったんだ。嫌でももう少し付き合ってもらうぜ。望むところだ。お帰りなさい、キリュウさん。結構飲んじゃいました。大丈夫だ。一杯だけにしておいた。特に問題はなかったのか。ああ、時間があればまたちょくちょく会うことにした。構わないか。もちろん。ただ酒はほどほどで頼みますよ。ああ、分かってる。本当に分かってます。本当にほどほどですよ。かなわねえな。ああ、約束するよ。それじゃあ今日のところは春日のアパートに帰りますか。開けてみるか。開いた。
やるか。下がってこいよ。脇が甘いな。すりゃ。私の番。俺の番か。私の番。どこ見てんの？かかってこいよ。かかってこいよ。さて。かかってこいよ。やる気あるの？逃がしねえぜ。どうした？なめんなよ。やった！どうしよっかな。ほれほれ。お？容赦しない。みんな、ガンジー。いいな。さっさと行くぜ。さあ、寝てるわ。やるか。どこ見てんの？やるのかよ。私の番。ソラよ。すまない。うん。私の番。どうした？かかってきなよ。やった！うん、元気満々。はあ。復活だぞ。さっさと。きついな。遊んでやる。来やがる。これ使おう。気乗りしねえな。やるのかよ。終わらせる。出番が来たな。やるか。仕留める。ご褒美だ。そんなの無理。体が重い。逃がしゃしねえぜ。遊んでやる。死ぬ。死ぬ。よし。どうしよっかな。私の番。ほれほれ。どけ。
張りますか。上がってこいよ。再生してやる。見さらせ。はっ、待って、もう、うわ、目障りだ。私の番。えっ、もう問題ねえ。俺の番か。どこ見てんの。どうや、やるか。なめんなよ。終了する。容赦しないぞ。さっさと来い。どうしよっかな。おしまいだ。こんなもんだ。悪くない気分だぜ。これだな。よし、取れたぜ。いらっしゃいませ。DVD。 なんだ、見たい映画でもあるのか。いや、そういうわけではないんだが、先日半純儀が大量にレンタルしてきてな。見たいドラマを置いてる店をようやく見つけたとか言って。あいつあれちゃんと返したのか。モニターの前にあったような。
優秀なやつなんだが妙に抜けているところもあるからな。意外と過保護なんだな。あいつもそこまで間抜けではないだろう。甘やかすつもりはないんだがな。そういうところも含めてお互い支え合えてるんだろう。まあ念のため返却期限は確認してやってもいいかもな。まったく世話の焼ける。いい感じだ。もしもし。キリュウ、伊達だ。伊達さん。実は今俺も偉人町に来てたな。少し顔を出してくれ、話がある。もし時間がねえならあくまで待つぜ。嫌に強引なんだな。お前エンディングノートを作るって言ってたろ。それ聞いて少し思うところがあってな。俺も人生のやり残しを片付けておきたいんだ。そんな風に言われちゃ断りようがね。もちろんそう来なくちゃな。どこに行けい？ローズブロッサムっていうキャバだ。お前が来ることは店の門に話し通しとく。じゃあ待ってるぞ。サッチャンの店ってクリスマスとかハロウィンってイベントやんの？そりゃやるわよ。そういう行事は大事にしなきゃ。楽しみにしてるスタッフも結構いるのよ、コスプレとか。へえ、割とみんなノリノリなのか。あ、サンタ服とかいいよな。俺もガキの頃サンタの格好して年少組の枕元にプレゼントを送る係だったな。今思えばあれもコスプレなのか。子供時代のキリュウさんがサンタ服ってちょっと見てみたい。写真とかないんですか？誰か撮ってたような気もしたがさすがに残ってねえだろ。私だ、探し物を頼めるか。ああ、極秘任務で。ソンヒ、コミジュルのエージェントに電話しないで。よう、来たな。待ってたぜ。ありがとな。じゃあ俺は例の席に移るよ。あとはこっちでやるから。かしこまりました。ごゆっくりどうぞ。なんだ？どういうことなんだ？来てくれてありがとな、キリュウ。けど後悔はさせねえよ。
そう願いたいな。向こうのテーブルにいるのは誰だ。伊達さんの連れなんだろ。さっきまで一緒に飲んでいた。ああ、できれば紹介してやりてんだがな。そうすると大道寺一派との約束を破ることになる。ん？どういう意味だ。あいつは太一だよ。お前が朝顔で面倒を見てたあの太一だ。何？あまりジロジロ見るなよ。向こうはお前が来ていることを知らん。ちょっと待って、少し休憩。これ以上飲んだら帰れなくなっちゃうよ。いいよ別に。そしたら私が朝まで解放してあげるから。嘘、マジで？いいの？誰にでもこんなこと言ってるわけじゃないよ。タイちゃんだったらいいかなと思って。なんだよこれ。横浜最高じゃん。もちろんご存知だろうが、もう酒が飲める年だ。今は沖縄で消防士になってる。間違いねえ、太一だ。でもなんでここに。たまたま友達に会うために東京へ遊びに来ててな。だからちょうどいいってんで俺が横浜に呼んだんだ。つっても俺だってほぼ初対面みてえなもんだよ。間が持たねえからキャバクラに連れてきた。偉人町の女の子たちがお気に召したようだな。あら、俺が席移ったのも気づいてねえぞ。どういうつもりなんだ伊達さん。俺は死んだことになってるんだ。あいつに会うわけにはいかねえんだぞ。あいつがお前と会ったってことに気づかなきゃいいんじゃねえか。え？だからこうやってこそこそ遠巻きにしてるんだ。本当は俺だってお前らに直接話をさせてやりたい。それでもお前がこのまま人目も会えずに死んじまうよりはマシなんじゃねえかと思った。だってさ、お前は諦めが良すぎんだよ。今こうやって太一の姿を見てどうだ。やっぱり会わずにいた方が良かったか。死ぬまでにやりてえことには入らねえか。太一のやつが消防士になったってのは知ってたよ。沖縄の他の子たちの近況もそれなりにな。だがもう二度とこの目で見ることはできないと思っていた。それを望むことさえできねえってな。ああ、だからよ、俺にとっての人生のやり残しはそのことだ。お前はもう人生に未練がないと思い込もうとしているけど違う。それは単に自分の気持ちに蓋してるだけだ。そんなお前の本当の気持ちを自覚させてやれるのは多分俺しかいねえ。伊達さん、俺は大道寺一派がお前の死をでっち上げた時指を加えて。Что ж, на этом данный эпизод заканчивается. Не забывайте подписываться на канал, оставлять свои комментарии под этим и другими роликами. Конечно же, прожимать колокольчик, чтобы не пропускать будущие видео и стримы. До новых встреч в следующих видео. Пока-пока. Митерчика нагатта. Сонасэдэ умэва. Харукая Харутоу.